ライオはトゥルー、あなたは信じる。超谷転がる都市伝説証拠チャンネル、どうもこきです。アンバサダーのトイです。はい、今日は皆さんに残念なお知らせがあります。なんで笑顔で言うね。全て終わりなんで。瀬田総次郎やん。地球終了です。誰が見てるんだよこれ今。この先って話ね。あ、この先なん。はい、まあ、地球にはね、まあ、実際いろんな天災とか、はい、パンデミックとか、まあ、核戦争だとか、まあ、小惑星の衝突隕石とかあるんじゃないのかとか言われるけどね。 やばい脅威ばっかりやんか。それ以上の脅威があるって言われてるんだ。サイヤ人襲来とか、まあ、サイヤ人来たら終わりやけど、うん、まあ、それに近いね。近い？で実際これ、うん、誰が言ってるかと。誰言ってん？適当な予言者じゃないんですよ。誰？こいつ。こいつ言うな。ホーキング博士ね、はい、めちゃめちゃ偉大な人ですよ。今日こいつ言うてたやん。イギリスの天才物理学者スティーブン・ホーキング博士なんですけど、はい、彼はですね、うん、皆さんご存知の通り車椅子の天才とも呼ばれていた方で、はいはいはい、すでにちょっとお亡くなりにはなっているんですけども、うん、人類にとっても多大なる貢献をされた方の一人なわけなんですよね、うん、で実際人類の最大の謎の一つであるブラックホールについての研究の第一人者であると同時に、計算に基づいて今後の人類の未来に対して数多くの予言や警告を残しています。物理学者っぽいですよね。そうなんですよ。もう全て計算で分かっちゃうんですよね。分かっちゃう。実際人類は1700年代前半のペスト、1800年代前半のコレラ、1900年代前半のスペイン風邪と約100年周期でウイルスによるパンデミックに生まれたことから、先日のあのご時世のものを当てたんじゃないのかみたいな話がありまして、はいはいはい、で、まあ、地球上の生命は突然の核戦争ウイルスなどの大惨事で一掃されかねないと。すげえ現実味あるよね今ね。怖い。なんならこれは今後起きる可能性すらまだあるんでね、うん、気をつけていきたいなと。本当に。でさらに人類はこれ以上ない危険な状態に直面していると思う。宇宙へ進出しない限り人類の未来はないと私は考えている。だから世間の関心を宇宙に向けたいと。あ、そう。そういった、まあ、予言も言っておりまして、で人類が地球から飛び出して宇宙とか他の惑星に行けよということを背中を押してくれてるわけなんですけど、まあ、行けよっていうのはその移住性っていうことかな。そう。ただ、うん、そのねホーキング博士、うん、ある国に対してめちゃめちゃ注意してるんですよ。どこよ。え、日本じゃあ。いや、中国なんですよ。あ、中国。めちゃめちゃ大きな警告出しておりまして。これ知ってます？ああ、なんかあの電波がどうのこうの言うて、まあそういうこれ再現したらあかんでやみたいな。宇宙人とどんな思うみたいな。あ、そうそう。まあこれね、まあ、何かっていうと、うん、東京ドームなんですよね。なわけないやん。なんで中国の話なのに東京ドーム出てくるの？ちょっと怖っ。東京ドームじゃないでしょこれは。何かっていうと、怖っ。2016年に中国南西部に完成した 500m 球面電波望遠鏡なんですよね、うんうんうん、通称天眼って言われる、天の目と書く、随分大それたものなんですけど、うん、東京ドームとどっちが大きいんやろうな。それは天眼でしょ。天眼さんかな、はあ、うん、で、まあ、世界最大の電波望遠鏡の建造にめちゃめちゃ反対したらしいんですよ、うん、おー、ホーキング博士、うん、でもこの電波望遠鏡すごくて巨大やし、まあ、高感度やから従来の望遠鏡じゃ難しかったこの遠方の天体だとか、もしかしたら地球生命体がいるかもしれないの証拠をつかむことができると言われていて、はいはい、何かっていうと、まあ、向こうがなんか電波信号とか送ってくるじゃないですか、うんうんうん、そしたらそれがめっちゃ微弱なものでも捉えることができる、うん、まあ、過去にはねワウシグナブルみたいなのもあったもんね。そう、宇宙から何か明らかに言葉言語のような電波が届いて解析してたみたいなこともあった。いや、そうなんですよ。それがもっと分かりやすくなるもんね。そう、だから中国はもうすでに持ってるかもしれない、宇宙人との交信の記録とかを。電話した記録みたいなあるかもしれん。でもホーキング博士は、うん、まあ、そういうのは、まあ、宇宙研究がかなり進むからいいねって言うかと思いきや、だって宇宙に行けって言ってるぐらいからね。そうだ、関心をね宇宙に向けたいって言ってたやん。違うんすよ。安易に宇宙と交信するべきではない、うん、宇宙人と接触するなと。どっちやねん。怒ってるんですよ。え、宇宙に行くことは大事やけど、宇宙人と接触してはいけないと。あ、だから我々人類が一生懸命取り組んでいるこの宇宙研究、うんうん、で特に観測というのは、はい、一歩間違えると地球を滅ぼしかねないんですよね。まあ面倒くさい敵に見つかってしまうかもしれんもんな。そう、寝てる子を起こすな。宇宙人に侵略される地球。ホーキング博士、はい、この中国のこの巨大電波望遠鏡天眼の建設に反対していたのは、宇宙人に地球が見つかるリスクが増えるからやと、うん、まあ、実際ね、まあ、漫画とかアニメとかで森の中で焚き火したらその煙が敵に居場所が、まあ、バレバレやったみたいな話ってあるじゃないですか。あ、よくある。のろしとかもそうやし。そう、それと同じことをしてるんじゃないかと、うん、広大な宇宙に対して電波を発信し続けるというのは、うん、宇宙のどこかにいるかもしれない宇宙人たちに、うん、自分たちの居場所を教えるのもんやと。めちゃくちゃ影響流しといたと。宇宙人もうわ、これめっちゃいい曲やん。ジョン・レノンの曲ですら、うん、戦争を止めることはできなかったんで、どんな名曲でも戦争を止めることはできないんです。宇宙戦争起こるんですか？宇宙戦争起きちゃう。いや、もう戦争なんて生ぬるいもんじゃない、うん、何？侵略です。宇宙人による侵略が戦争ちゃう行われるかもしれないと。
でね、実際自分たちに居場所を教えるもんやってこと、危ないってことを言っていて、うん、ホーキング博士は宇宙を研究していく中で地球外に生命体がいる可能性はかなり高いと、いる派なんだね、地球外生命体、ホーキング博士は。まだそんなこと言ってんすか。ええいますよ、宇宙人は。まあ、いるとは思いますけど、しかも攻撃的なやつもいますよ。何種類もいるんだ。そりゃそうでしょ、人もいっぱいいるでしょ、手とか剣なんですよ。おったけどターミネーターにもそういうやつね、はい、そういう感じなんですよ、うん、これ実際ですね、2006年の JAXA の平林さんがですね、うん、ホーキング博士に対して行ったインタビューっていうのがありまして、うん、それが地球外生命体の存在についてどう思われますかと。大きいなる JAXA が聞いてますからね。まともな人とまともな人の対談やからな。いやそうですよ。そしたら、地球上に知的生命体と呼ぶに値するものなど存在するんですか。エッジ聞いてるね、ホーキング博士。炎上しちゃうよ、そこのこと言ったら。心配だよ俺は。で、冗談はさてよ、きっと冗談ですけどね、今のね。はい。で、私たちは地球上の生命は自然発生的に生み出されたと考えているので、地球以外の宇宙のどこかに生命が存在または誕生する可能性はあるでしょうと。しかしどこか他に知的生命体が存在するとしても、果てしなく遠いところにいるに違いありません。近くにいるのであればもう地球に来ているでしょう。もし地球に来ていれば映画のインディペンデンスデーのようになるから分かると思いますよ、ということで、うんうん、インディペンデンスデーの宣伝してるんですよ。案件かも分からへんけども、インディペンデンスデーのやつ、すごいなんか母船みたいな、はい、インパクトあってやん、こういう感じであったわけなんですけども、あんな感じで露骨に来る。いやでもそういう風に来るっていうのをホーキング博士ほどの天才がユーモアを交えて答えてくれてるわけなんですよ、うん、つまりあれだよね、今のその地球人が知的生命体でないみたいなことをさ揶揄してたやんか。揶揄してましたね。でもそれは笑いってなってたけど、俺事実やと思うよな、はい、だってこっちは電波を発信することしかできない、まあ、キャッチするぐらいしかできないに対して、向こうはやってこれてるってことはテクノロジーが向こうの上なわけやんか。いやそうなんですよ。その人たちからしたら僕たちはアリンコみたいな存在かもしれないやん。そうだから、ホーキング博士は、うん、この宇宙人たちの中にはまだこの地球にたどり着いてないだけで、ヤバいやつは絶対にいるよということを言っとるわけなんですよ、まあ、地球人にもヤバいやつもおるわけだから、そらな。いやそらそう、広い宇宙やったらおるやろな、そういう種族、はい、でこの宇宙人たち、まあ、自分がもともと住んでいた星の資源などを使い果たした後、うん、新たな居場所を探して宇宙をさまよっている可能性もあるんじゃないかと。マクロスとかの世界観ですよね。確かにね、宇宙線の中にみんながフロンティアとして存在してて、うん、どっか移住しようとしてるんじゃないのかみたいな。もしくはさ、サイヤ人たちみたいにさ、ポットに入ってね、そうやってきて、はい、その星を統治して、それを高値で他のやつに売るみたいな。いやありますよ、星の転売。転売ね。で、まあ、今後宇宙人と地球人が接触するようなことになれば、うん、あのコロンブスが北アメリカを侵略して先住民に対して悪影響をもたらしたのと同じことになると、うんうん、痛烈なアメリカ批判入って笑っちゃいますね。自分で書いたんでしょ。いやだってホーキング博士が言ってるから。で、このホーキング博士はですね、うん、宇宙人たちがこちらからのメッセージに気づいて、うん、まあ、地球に訪れてしまったら、それは侵略かもしれないということで気をつけるってことを、まあ、こんなにたくさんの言葉を書いて言っているんですよね。なんて言って発信してんのかな、宇宙に対して。ウェルカムとか言ってたなったらさ、お前はこいつったやんみたいな、ならへん。ニーハオじゃないの。それ何でもいいんやけど、ニーハオでもええやん、うん、そんなね。実際ね、うん、天眼に一番最初のシグナルが届いたっていう話が2017年になったんですよ。来たの。そう、うん、ホーキング博士はその時、応答するだ応答するだって言ったらしいです。手遅れちゃおうか、その時には。まあね、絶対なんか言ってるやろ。まあでも今まで人類ってのは、うん、宇宙人と仲良くしようとしていろんなメッセージを送ってるんですよ、うん、例えばアレシボメッセージ、うん、はい、こんな舐めた絵送られてね、宇宙人もびっくりしたやろね。昔のなんか筐体のゲームみたいな。あ、そうっす、インベーダーゲームみたいな、ね、うん、まあ、あれも侵略のゲームですから。確かにインベーダーやもんな。これもね、不思議なデザインしてるわけなんですけど、まあ、これは1974年プエルトリコにあるアルシボ電波望遠鏡の改装記念式典において宇宙に送信された電波メッセージなんですよね、うんうん、まあ、まさしく電波なメッセージなわけなんですけど、まあ、このアルシボメッセージは当時コーネル大学に在籍していたフランク・ドレイク氏によって作られたんですよね、うんうん、まあ、だからあんなフランクなメッセージになっていたってことが言われるんですけど。言われてません。はい、フランク・ドレイク氏といえば、はい、この銀河に地球外生命体がいる確率を計算したドレイクの方程式でも有名な、まあ、人なわけなんですけども、うんうん、そして実際にアレシボメッセージは地球から約2万5000光年の距離にあるヘラクレス座の球状センター M13 に向けて、まあ、送信されまして、うん、はいはい、で、まあ、太陽系外の天体をターゲットにしたものとしては電波による能動的地球外知的生命体調探査の最初の例となりました。ちょっと難しかったね今のね、はい、でこのアレシボメッセージは実は暗号になっていて、メッセージを左から右へ、また上から下へ読むと、まあ、いろんな情報が読み込めるんですよ、はいはいはい、まあ、例えば1から10までの数字だとか、うん、まあ、DNA の二重螺旋構造の絵だとか、人間の絵と平均的な身長とか、うん、地球の人口とか、うん、嘘ついてますけどね、地球の人口向こうに届く頃には増えてますからね。まあまあそれ誤差はいいじゃないですか。あと太陽系の絵とか、うん、そういうのが、まあ、いろいろ書かれていると。太陽系外の人たちに対するメッセージ
ッセージでね、もはやね、まあ、宇宙人に向けて、まあ、地球にいる知的生命体はこんな情報を持ってるよっていう、スネ夫みたいなね。えじゃあこれ全然わかんない。スネ夫って持ってるもの自慢するじゃないですか。自慢はしてなくないですか。そのでも俺ら1から10までの数字もわかるし、ね、水素炭素窒素酸素リンの原子番号もわかるからみたいな、お前らわかってるみたいな感じで煽ってるんですよ。うん、はい。で、まあ、これについてもホーキング博士は、宇宙からのメッセージを受信するならまだしも、こちらからの送信するのはリスクが大きすぎると。確かに。注意してるんですよ。注意してるな。いつも注意してる。一貫してる。で、2020年。めんどくさい学校の先生みたいな。アレシモメッセージが送信されて、50年の、まあ、節目を記念してですね、NASA のジェット推進研究所の天体物理学者の研究チームが考案したのが、アベコン・イン・ザ・ギャラクシー。なんて？アベコン・イン・ザ・ギャラクシー。ベーコン？ベーコン。ビーコンね。ビーコン。これは、アレシオメッセージをアップデートして、同じように地球外にいる生命体に向けて、地球人が持ってる情報をより正確に届けようと。例えばこちら。あら、地球の情報めっちゃ渡しちゃってるやん。これは地図ですか。日本なくない？右の方に。だから、桃太郎電鉄1みたいな、アライマップですけど、ちょっと。これ日本なくない？じゃあ、あるじゃん、これちゃんと。北海道もあるよ。わかんねえ。桃鉄もそんなもんやったって、最初は。そう、うん、初期のファミコンぐらいの。あと、ほら、人間の男女を描いたり。初期の桃鉄言うとるやん。DNA の、ほら、構造とか。見てもわかる、うん。見てもわからんし、うん、もうちょいなんとかできたんちゃう？もう2022年に作ってますからね。もうちょいなんとかできたやろ。確かに。 NASA のジェット推進研究所のギリギリの技術らしいですけど。でもさ、古代のさ壁画とかもさ、めっちゃシンプルやん。シンプル。その方が伝わらんちゃう、いろんな情報が。宇宙人さ、うん、一応高度な存在やん、うん、もうちょい分かると思うねんな。永遠に幼稚園児の絵を見せられてるみたいな状態で、こんな程度のやつらとやったら関わらんでいいかと思って、関わってもらえてない説があると思っていて、もっと俺らこんなことも分かるんだぜみたいな、そういうの送った方がいいと思うんですけど。ひも理論とか。ひも理論とかね。はい。で、このような宇宙人に向けてのメッセージを送る行為は、まあ、やはり自分たちの居場所を自ら教えてもらうようなんで、まあ、実際多分ホーキング博士生きてたら、うん、お前ね、やめとけやめとけって言ってたでしょうね。で、まあ、メッセージに気づいた宇宙人が攻めてくる可能性がいつだってあるわけなんですが、うん、まあ、やっぱりですね、人類滅亡の警告。どうしてもホーキング博士というのはこの警告をしてくれてるわけなんですが、ちょっと、はい、さっき警告おじさんのイメージしかなんかやめて。いえ、警告警告言うて。実際パンデミックもね、うん、ありましたけど、うん、もう一個警告してるのは、うん、AI なんですよね。めっちゃ警告するよ。 AI が、ま、人類を滅ぼすと聞いて思い浮かべるのはシンギュラリティなわけなんですけど、はいはいはい、ま、シンギュラリティというと、ま、AI の知能が、ま、完全に人類を超えて人類が AI に支配される日がやってくると。技術的得意点。もう今、うん、多くの人より AI の方が賢いですからね。いやー、もうこれは、はい、とある日に突然切り替わるわけじゃなくて、はい、徐々にこうなっていくと思うんですよ。まあ、もう徐々にのここら辺にはいるよね。はい。多分。もう正直負けてます。で、まあ実はホーキング博士の発言のシーンは、それとは異なる内容のものっていうのがありまして、うん、まあ、それがホーキング博士は2015年、一般人からロボットは本当に人類から仕事を奪うのですかと、まあ、そういう話をしてたわけなんですけど。これ今何年って言った？ 2015 年。あ、今でこそ当たり前にちょっと AI のがね、台頭してきてるからわかるけど、うん、2015年っつったらちょっとまだイメージついてない人も多かったと思うから。いや、そうですよ。で、所得格差を拡大させるのはロボットではなく資本主義であると、あまりにも革命的なことを言ってるんですよね。で、博士はそれに続けて、ロボットが何もかもをこなしてしまう世の中になった場合、貧困に陥るかどうかはロボットによって創出された富をどのように分配されるか次第と、まあ、つまり AI が人類を滅ぼすのではなく、人類が人類を滅ぼすんだよっていう。実際ホーキング博士曰く、残念ながら現状は後者の貧困の世界が続いていると。実際ね、貧困っていうか格差っていうのはやっぱ常にあるんですよ。そのホーキング博士がお亡くなりになってからも、多分格差はもっと広がっているから今、はい、当たっていると言えますよね。特にね、うん、ここえここ声キスタジオではその格差がひどいということが話題なんですよね。何言ってはる。俺はもうね、夏も投資したんですけど競馬のこと投資言うてるちょっと大損してしまいまして、もうなんかやめた方がいいって、もう向いてないから競馬は。その一方で、うん、こちらは株っていうね、株か馬かの違いなんですけど、株で大成功されてなんか資産がまた増えたっていう噂なんですけど、僕は一方的に減っていて。だからやるからやん。なんでや、競馬をやらんかったらいいや、減らへんねやから。でも馬の方が速そうやん、株より足がね足の速さで競ってないんで僕は。
まあでもね、また秋から取り返していきたいなと思ってるんですけど、いやもうやばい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 、まあ、2020年にね、この起きたパンデミックの影響もありまして、世界の富裕層と貧困の格差も広がっているんですよ。で実際フランスの経済学者トマ・ピケティ、21世紀の資本のですね、が運営する世界不平等研究所が発表した情報によると、そんなこと研究所やな、世界不平等研究研究対象いやいやいや競馬にかけるお金があるのが裕福なんですよ。そうですよ、夢を買ってるんですからね。で、まあ、2021年世界の上位 1% の超富裕層の資産は世界全体の個人資産の 37.8% を占め、下位 50% の資産は全体のわずか 2% にとどまっていると、大変なことですよ。いかに上が持ってるかやな、こういう地図になって明らかに分かりやすくなってると、でこちらは収入上位 10% の人々と下位 50% の人々の収入差に応じて各国を塗り分けたわけなんですけど、実際ヨーロッパの国々やオーストラリアなどでは収入者が5から12倍に収まっているものの、アジアの国々では収入者が13から16倍と、南アメリカ、アフリカ、中東などの地域ってのは19から140倍まであると。大変です、この未だに埋まることのない経済格差、これはね、今後 AI の登場によってさらに開くと言われております。実際我々もよくチャット GPT とか利用するわけなんですけども、 AI 自体はとても便利で素晴らしい技術がある反面、リスクもはらんでいるんですよ。どんなリスクですか？なんだろうな、もう考えなくなってしまうこと、はい、どうですか？俺もそうなんですよ、毎週ね競馬の AI っていうのがありまして、え、全然当たれへん、何の役にも当たれへん、あれ。あ、じゃああれだ、そ、 AI をうまく使いこなせる層と使いこなせない層で開くみたいなこと。そう、俺みたいに、あの競馬 AI みたいに騙される層もいれば、いまだにそんなやつ。ほんとは大学生とかだったら分かるけどさ、まだでよ大事やん、こんなに AI の話してるんやから、ちゃんと AI 取り入れていかないとね。え、人類が生き残るための最後の警告。ゲームやめることちゃうか。ではね、人類は宇宙人やパンデミック、核戦争や AI の進化による経済格差と、ホーキング格差がいろんなことに警告してくれてるわけなんですけど、これどうすればいいかと。で、その時にホーキングさんこう言ってました。すべての星はエネルギーを使い果たし、いずれは暗闇へと消えとなくなると。もし生き残りたければすぐにでもマルチバースに行かなければならない。他の宇宙に行くと。まあ、つまり、今僕たちが住んでいる宇宙とは別の宇宙がこの世界には存在していると。いつか人類はそこに移住するべきやってことを言うてるんですよ。でもどうやって行くのよ、その簡単に行かれへんし、その移動したところでさ、もっと劣悪な地球だったらどうする？いやでももっといいとこもあるかもしらん。探せれるんかな。実際この宇宙と全く同じコピーの宇宙が10の118兆個程度存在すると、マサチューセッツ工科大学が言うとるんですよ。はいはい、出身校ですよね。違うんですけど、まあ、そこに入る予定ではありましたね。これもう10の10乗で100億ですから、10の118兆ってもうよくわかんない数なんですよね。100億以上ありますから。え、でも最後あれメインブラックやったっけ、はいはい、最後のところ宇宙をビー玉みたいにして投げて遊んでるやつ。あ、そうですね。あれぐらいだからあるってことでしょ、たくさん。あ、いっぱいありますよ、ほんとに。あっぱい。で、まあ、想像もできないほどこの宇宙ってのは存在するわけなんですけども、宇宙の誕生といえば、ビッグバン？そう、ビッグバンによって始まったってね。まあ我々習ったじゃないですか、はいはい、ビッグバンって何かっていうと、最近聞かなくなった韓国のねアーティストなわけなんですけど言う必要ないじゃん、じゃあもう。まあでもね、何もない無から大爆発が起きるという現象のことなんですよ。で、その一箇所に集まっていたものが飛び散り、今もなお広がり続ける宇宙進化の仮説なわけなんですよね。1927年にベルギーの天文学者が宇宙は原子の爆発から始まったと発表して、アメリカの天文学者エドウィン・ハッブルですよ、ハッブル、銀河が地球から遠ざかっていることを発見したのが後のビッグバン理論の最初とされてるんですよね。まだ広がっているってことですもんね、膨張してるから爆発が一点から始まってるんだよっていう。何度見てもこれホームズとさ、ハッブルしかつけてへん。はパイプ吸ってる人当時たくさんいたよ、多分。ホームズかハップだけですよ、ほら。なんで拡大するの？分かったよ。で、当時は宇宙に始まりがあるわけがないと考えていた学者が多く、あのアインシュタインですらも宇宙に始まりがあることを否定していた。はあはあ、で、まあ、ビッグバン理論が発表された頃は宇宙は膨張せず一定を保っているとね。そりゃそうでしょ、なんか膨張してるって言われてもよく分かんないじゃないですか。一定論が納得できますよ。まあ、という考え方が一般的やったからこそ、まあ、現在もこの考えに似た理論を唱えている学者も少なからずいると言われるんですが、だんだんね、まあ、20世紀後半に至るにつれてビッグバン理論が浸透してきました。はい、でこのビッグバン
んという宇宙の誕生は今では当たり前に教わっているんですが、そうそう、まあ、歴史的に考えてみると比較的新しい考え方なんですよね、うん、確かにね。じゃあここで一つ新たな疑問が生まれるんです。なんで何もない無から爆発が起きんねんと、まあ、揺らぎのやつでしょ。無の前には本当に何もなかったのかとか、まあ、そういう話がね、まあ、あるわけなんですけども、うんうん、それはまあ揺らぎがあったとか、まあ、いろんな諸説があるわけなんですが、実はビッグバン以前にも宇宙が存在し、うん、ビッグバンは宇宙が生まれ変わる一連のサイクルなのではないかと、うん、リセットされるための爆発であって、その一個前も宇宙あったよってことやな。そうなんです、うん、で同じ宇宙が収縮して無限のサイクルを繰り返している仮説などがあるわけなんですけど、様々な説がある中でホーキング博士は亡くなる2週間前に宇宙の始まりに関する最後の論文を残しております。それが永久インフレーション。確かに、うん、最近の日本というのは永遠に物価が上がり続けてるんでね、まさしく永久インフレーションの中にいるなということを実感する今日この頃なわけなんですけども、はい、この説というのはビッグバンの前に宇宙が大規模に膨張していたという考え方なんですよね、見てください。これあの泥を落とすときに使うね、ろ過する装置じゃないんだよこれ。あ、違うんですか、うん、自分で用意しといて何やそれ。めっちゃ笑ってるやん。でこの考え方に基づくと、うん、膨張したエネルギー、つまりインフレーションによって火の玉ができて爆発したと考えるのがビッグバンやと、うんうん、でこれだけビッグバンの以前には、まあ、同じような宇宙があったってことが分かるんですよね、はい、ただここで注目したいのは、うん、ただのインフレーションじゃないんですよ、うん、永久インフレーションなんですよ。エターナルインフレーションなんですよ。まあ、つまりホーキング博士の研究によると今現在でも宇宙全体でインフレーションが起こっていると。これは宇宙の始まりは火の玉は一つではなく無限に近い数存在していて、僕たちが観測できない別の領域に違う宇宙が存在すると、つまり人類がいる宇宙以外にも多数の宇宙が生まれていると。で生前ホーキング博士が残した言葉、こんな言葉があります。神は存在するかもしれない、だが神の助けがなくとも科学で宇宙を説明できる。見てくださいこの顔、渾身の決め顔です。こんなかっこいいこと言ったらね、うん、俺もこういう言葉言って死にたいもん。神は存在するかもしれない But 神の助けがなくても科学で宇宙を説明できる。パクリやん。こういう類する言葉、ま、全く同じこと言ってた今。これ類する言葉を言って死にたい、うん、この言葉から、ねうん、人類の宇宙に対する研究が凄まじい勢いで進んでることも分かると、うん、まだまだ宇宙は謎が多い、まあ、そういう領域なわけなんですけども、うん、科学の力があればいつかこの宇宙の全容ってのも分かるかもしれないと、うん、で私たちが住む地球に迫る天災やパンデミック、うん、核戦争や小惑星の衝突や数々の脅威、こういったことと、まあ、宇宙人が攻めてくる可能性、うん、全ての脅威から逃れるためには、まあ、やっぱり他の惑星に行くしかないんじゃないかと、そういうのがこの天災ホーキング博士が最後に残してくれた警告となっているわけなんですよね。なるほどね。というわけでね、僕らも第6宇宙に行く日が来るかもしれません。はい、今第7宇宙にいるんで。ドラゴンボールの世界やったらね、隣5はあかんの。5はねちょっとパワーないんでね。じゃあ8は、8はちょっと末広がりなんでね、はどんどん広がっていっちゃうんで、6がちょうどいいんですよ。そうっすか、悪魔の数字なんでね。どうでしたか今日は。いや楽しかった。宇宙の話は楽しいね。宇宙に夢中ということですかね。終始しょうもないですよね今日ね。俺もさメガビッグ買っときゃよかった。いやすごいあの子。くっそ、変えるチャンスはあったのにさ。教えてよ。全財産言ってた俺も。いやだからなんかさ、スタッフの間で今ザワザワしてる東亜君のことが。なんでまた負けたんだねっていう。春ぐらいまではさ G1 で俺結構買ってたからさ、うん、みんな競馬の話してたんやけどさ、うん、最近みんなビットコインの話しかせんようなと思うんだけど、もう誰も競馬やってない。しかもさ、みょうみょうさんっていうスタッフがさ、はいはい、競馬大好きらしくてさ、はい、毎回100万ぐらいかけるんやって。やばっ。100万かけて50万ぐらい取り組みだろって言ったから、うん、そういう話をみんなでわーってもらってるから、うん、演者の東亜君の中1万2万負けたらすごい消化感なって。いやもうね生活かかってるんですよあれ。もっとかけたらどうすか。いやお金ないんよ。でじわじわ減っちゃってるんじゃないですか今。いやいや、ドンと言ってドンって回収しちゃう、あの子みたいにさ。だからお金ないんよ。なんでないの元が。何に使ってないのよ。でとりあえず車の修理費が80万ぐらい飛び落ちて。80万。で税金で数百万飛びまして、今一番お金ない重なっちゃったんだ。80万もしたんだあれ。じゃまだ確定してないんですけど、いやそれぐらいはするだろう。でもそうだろうね。だからうん、マジで今お金ないんですよ今。困ってます俺。でもメガビッグの話聞いてたら、うん、多分税金で払う分の金も投じてた。あ、だから本当に手をつけちゃいけないぐらいのお金を投じる勇気がありました、うん、あの子でも度胸もあるし頭もいいよね。台風の時期って狙い目やな。確かに台風でとかで中止になった場合っていうのは勝ちのなんね、無効試合なんだったかな。そう、あ4試合までは無効というか、ね、なんか勝ったことになるみたいな感じで、うん、残り8試合で成立するっていうことなんですよね。だから確率が一気になんか上がるでしょ。そうそう、だから期待的には2000万ぐらいかけたら1本当たるっていう話で、うんうん、めちゃめちゃ調べたんよ。
自分も、うん、なるほどなっていう、うんうん、そう、うわーと思って、若いのに大したもんだから、まあ、俺の全財産50万か100万ぐらいなんやけど、頑張ってかき集めても100万で2000万当てに行くルートを選べばよかったなーと思って。そうね、ちょっと競馬に固執しちゃったんじゃないですか。いやちょっとね、将来仮想通貨の案件の情報とか送ってくるんやったらね、うん、こういうね儲かりそうな話ちゃんと送ってきなさい。皆さん何言ってんのそれ。いや俺らと DM めっちゃ来るんよ。俺来ない。めっちゃ来る。おすすめの馬情報も来る。あ、そうなの。うん、今週の僕の予想はこれですみたいなやつ。そんなわけあるかいと思って、それが来る時もあるから腹立つんやけど。俺なんか政治色の強い人からのよくわかんない DM しか来んへん。俺も協定はやらないんですかとか。なんでこんなコンビで違うの内容が。お誘いの DM がね。で、あの子は自分で見つけ出したっけ、必勝法というか穴をね。え、でもね、あれ言ってたらしいんですよ、先に配信で。だから俺それ知ってたから言ってよ。わりかし早い段階で俺はグループに共有してたと思うんだけどな。いやあの時点ではもう遅かったよ。いや面白い子いるなと思って。くっそー、俺の2000万俺も2000万もらえたのやれ。悔しいなー。ねえ、あの子もう2億4000万ぐらいだったっけ。2億とは言わん、2000万でいい。悔しいな。稼いでるじゃないですか。何が儲かるんですかね。何が儲かるか、やっぱ真面目に動画作ってそれで稼ぐの一番いいんじゃないの。それは真面目にやってますよ、日々真面目にやってますよ。まもなくね、多分当夜の日も来るからか、グッズも出るんでしょ、どうせ。悪どいグッズがね。出しますよ。競馬で失ったお金を回収するためのイベントが来るんで、回収しないと大変なんですよ、生きていくというのは。そう、みんなも同じですよね。そうですよ、うん、今日格差の話も出てましたけど、うん、なんかあるじゃないですか、最近あの1ヶ月15万円で、うん、その生活できるのかできないのかみたいな議論ありましたけど、はいはい、もっとね、やっぱこの稼ぐことにね集中してね、うん、なんかやらないといけないよなってこと思いました。本当に国際競争力が落ちてきちゃってる日本なんで、なんかこの15万で満足する方法を探してるのはやっぱ甘いと。それはやっぱ稼ぐ方が絶対いいと思うんですけど、お金をどんどん使ってって回していきましょう、うん、でもな、俺聞いたことあるんだよな、お金使えば使うほどなんか儲かるみたいな。それだから消費行動に走ってるから増えないんですよ、投資行動にでお金を使わないと。だから毎週あれは投資じゃないんですよ。ギャンブルは投資じゃないんですよね。いやでも、はい、JRA とお金増える組織ですからね。いやちょっとごめんなさい、その辺の闇深さはもうわかんないですけどね。 JRA 案件くれへんかな。まあこれもね、あるとこにあるみたいですけどね、そういうギャンブル系のやつも。いやちょっとお願いします、うん、JRA とコラボしたい。 JRA コエッティスタジオコラボ、うん、毎週のようにその競馬の結果と阪神の結果をポストしてるやん、うん、業務から全然案件来ないやん。来ない、業務。そう、刀ね、養分ですよ。開示ですよ、本当に養分ですよ、うん、そうなんです、はい、阪神、うん、今年頑張ってほしいですけどね。いけるん、まだもうできますよ。だから最近調子いいじゃん。ヤクルトとあの中日が頑張ってくれたおかげでちょっとゲームが縮まったよね、うん、今ゲーム差は 3.5 の段階で撮ってるんですけど、うん、この動画はだこれ配信される頃にはこの優勝できるかできないかの争いになってるはずなんです。でもここから全部勝てば優勝なんで、うん、あ、そう、全部勝てば。野球ってあの賭博ないんやったっけ。ないっすよ。ないよね。サッカーはトトとかあるけど、野球賭博なんかしちゃダメっすよ。俺もうお金なくなっちゃうよ。もっとめっちゃ使うやろうな、毎試合かけるよ。やってへんやろね、闇カジノみたいなのとか。やってないんですよ。頼むで、ほんま。それもめっちゃ誘い来る。え、オンラインカジノの誘いもめっちゃ来る。全然来ないわ。来るん。ちょろいと思われてんのも思われてる。あの怪しい仮想通貨のプレセールの案件もめっちゃ来る。そうじゃないんよな、もうちょいなんか期待値高そうなやつ送ってきてほしいんよな、俺に。うん、うん、お願いします皆さん、うんうんうん、はい、それでは、はい、See you。 バイバイ。失いやしないよ、思うがまま君を連れて羽ばたきたい。秘密でもいい、秘密の通り、夜空に飛び立つ心象のストーリー。